こんにちは、立花亮です。パズドラ検定クエスト火力編、火力検定レベル8いきたいと思います。あ、千里リーダーで使うことなんてないよ。いや、いいね、覚悟を見せる。お、うん、うわ、なんだこりゃ。うわ、え7コンボだな。え、これはでも普通に水、うん、普通だな多分これ。 7.8、 いやー結構短いな。でもえ、本気でぶつけてこいよ。ん？あ、これ最大って9個かこれ。1、2、3、1、2、3、足りないわ足りないわ、足りないです。ちょっと整地してさ、作ってくるの待とうよ。ね、よし。え、でもこれで、でも落ち込まるからな。ああ、多分そういうことでしょう。これはでも落ち込ん勝負な気がするけどな。落ち込ん次第。落ち込んが来なかったら終わりみたいな感じじゃない？そんな気がするんだけどな。でも全然いける気がするけどな。今7コンボいったけど、あの、え、7コンボいったあの削りなの？全然じゃん。ん？よくわかりませんね。うわ、変なところやられた。うわ、おお、ちょっとご勘弁。ひえー最大がいくつなのかわかんないな。もうこんなんでいいと思うんだよな。おお、コンボするね。減らないな、やっぱ9個か。いやでも9個で7コンボする方が結構大変だから、今の
ぐらいの削りだったら全然この調子でやっていけば問題はなさそうなんだけど、短いな。うん、7コンボできれば、いやーあんま減らない。いやー7コンボいかないときついなー。これは非常に厳しい。いやー、ここでそのパズルミスはきついね。落ち込みがあるのが救いだよな。なんで落ち込みありなんだろう。いや落ちてこないか。いや今の落ちてきてたらな、結構いってたと思うんだけどな。来て、いや来ないか。全然落ち込んこないな。いいね、最初の削りとしてはなかなか。今光組めてたらな。おお、いいね。どうですか。おお、いいね、結構いくね。
おいいねいいねいいね、よし、お、危ねえ危ねえ、まだ1ターンあった、よかった、いや行ったでしょこれは、よしよしよし、落ち込んと盤面次第っていうね、謎のレベルだったなこれは。はい、まあなんか運だったなっていう感想しか出てこないレベル8でございました。皆さんはこれどうやってクリアしたんですかね、これは成功法なんでしょうか、そこすらもよくわかりませんでしたけれども、はい、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければ他の動画で会いましょう。またね。